皆さんこんにちは。お料理の館館長の、霊夢です。同じく副館長の、マリサだぜ。今回は天津飯を作っていこうと思うよ。天津飯か、中華料理屋さんに行ったらめちゃくちゃ美味しそうに見えて目を引くよな。そうだよね、餃子の王将とかに行ったらいつも注文するか迷っちゃうよ。というわけでお家で簡単にできる天津飯を紹介するよ。材料はこちら。ふわふわな天津飯を目指していくよ。最初にあんかけから作っていくよ。鍋に水、砂糖、酒、鶏ガラスープの素、酢、醤油、片栗粉を入れて、しっかり混ぜます。特に片栗粉はしっかり溶かさないと綺麗なあんかけにならないぜ。混ざったら、かき混ぜながら火をつけて透明感が出てくるまでかき混ぜ続けていくよ。おお、美味しそうな見た目してきたな。そうでしょ、ここに軽くごま油を垂らして混ぜたらあんかけの完成だよ。次に卵部分を作っていくよ。今回は卵に椎茸とカニカマを混ぜていくよ。卵だけの天津飯もいいけど私は具材が入っていた方が好きなんだよね。椎茸は薄切りにして、耐熱ボウルに入れて1分ぐらいレンジで加熱していきます。加熱し終わったら、別皿に移して余熱を取っていくよ。余熱を取りながらボウルに卵を2つ入れて、塩を少々入れたら、卵を溶いていくよ。理由はわからないけどあまり空気を入れない方がいいらしいよ。溶いた卵に引き裂いたカニカマ、余熱を取った椎茸を入れて、いよいよ卵を焼いていくよ。フライパンに油を大さじ1垂らして、卵液を入れてかき混ぜながら中火で焼いていくよ。序盤は結構スクランブルエッグを作るくらいの勢いで混ぜてね。固まり具合を見ながらコンロからフライパンを溶き玉上げつつ焼いていくと硬くなりすぎずに焼けると思うぜ。このくらいになったら卵も完成。ここからは時間勝負。卵が完全に固まってしまう前にご飯を包んでいくよ。正直ここが一番難しいよ。失敗したらどうしようとか考えながらやっちゃうよな。今回はギリセーフかな。皿の縁をキッチンペーパーで拭き取って、上からたっぷりあんかけをかけてね。これは多ければ多いほどうまいと思うぜ。最後にグリーンピースを少々乗せて、天津飯の完成。どうだった？天津飯は慣れちゃえば10分くらいで作れちゃうから私的超おすすめ時短料理だよ。材料費も安いし一度覚えたら便利な料理だよな。あんかけもかなりアレンジの幅があるし自分の好みに合わせたあんかけを作ってみるのもいいかも。卵もふわとろで椎茸とカニカマのおかげで食べ応えも抜群だな。そうね、ぜひみんなにも食べてもらいたいよ。というわけで今回はここまで。それでは皆さん、お疲れ。